ね、ネズミさんたちが。本気で来い。守るものがあるやつは強いぜ。参ります。この戦い、守りは堅牢。我が名はベルクト。ビゲル帝国皇帝ルドルフ陛下の甥にあたるものだ。はい、リネアと申します。本気の目だ。遊ぼうぜなあ。一応今仮でメビウスを仕切ってるハンマだ。信じていいよ。私の美は無敵です。よし、やろうぞ。行くぞ。愚か者、俺は元忍びの宇髄天元様だぞ。こっからはド派手に行くぜ。なんだっけあの雲の形。こんな可愛い子を殺してしまうなんて。俺は魔法帝になる。ヨハネ様のリトルデーモン4号黒沢ルビーです。一番小さい悪魔。可愛い。スパイミッションワクワク。鈴木入間14歳。こいつで全部吹っ飛ばしてやるぜ。守るべきものがあるの。言って完全に排除する。ドーマの力よ。私幸せです。死んじゃえ。見せろ。潰れちまえ。攻めあるのみどけおじさん。敵を殺すの英雄最強弾の力を見せてやる。ボコボコにしちゃえ。バックスラッシュ。世界は広いさ。
あの光では僕は円卓会議11ギルドの一つログホライズンを率いるシロエと言います。俺のヒーローデッキの力を見せてやる。了解しました。ポケモントレーナーとしての修行を続けている。私の熱いアイドル活動アイ活始まりますあら会長、今私のことを誘いましたか？チェックメイトだ。お兄様を守るためなら。大変恐縮なのです。息の根止めさせていただいてもよろしいでしょうか？なんじゃものどんなもんじゃ TV の時間だぞまやかしの支配は否定する。新ゼロビーム。世界は広いさ。命があること。最強弾の力を見せてやる。ボコボコにしちゃえ。コール・オブ・ビューティー。
リンストライク。発射。本番のメッセージ。ペン先地をうがて極光の王冠アーティリフ。さあ絶望の時間だ。こんなところで負けられねえ。海賊王に俺はなる。俺は神だ。お前らはゴミだ。本当の愛はこれから。楽しかった。またやろうな。拍子抜けね。相変わらずすげえ乱闘だなジョーカー。本当いい流れが作れているよ。しまった。ついやりすぎてしまいました。偉い偉い。の勝ち。よっしゃ。東満の勝ちだ。時代だ。フィーノフィーノフィーノ。さあクシュクシュ。ねえ。やっぱガキじゃねえか。みんなで力を合わせりゃなんとかなるもんだね。やりさすがね。まったね裁きを下すのは俺だ。お前に勝つのは俺だ。それがお前の罪だぜ。お前らいい一日にしろよ。